もくもくもかです。やっほー、さくらです。はい、今日いつもと違う場所にいますね。そうですね。今回はなんとドラッグストアで1万円分購入品紹介。うわー今回は3人で1万円ドラッグストアさんで、はい、もう好きなものを買っていいと。おっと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 、嬉しい。嬉しいね。いいね。結構みんな気になってる商品もあると思うんで、はい、探しに行きましょう。はい、それではレッツゴー。ああああありがとう。はい、ということで帰ってきました。ただいまー。おかえりー。じゃあいろいろ買ったんですけど、まずはコスメから。そうだね、うん、コスメから行こうか。はい、はい、じゃん。ザセンムマルチグローチップハイライターフェイスカラー。いいね。ザセンムのコンシーラーはもともといっぱいあったんだけど、種類がハイライトのを初めて見て、うん、でえってなったよね。そう、全員クッション。そう、初めて見たんや。これ絶対涙袋とか絶対作りやすいから。ああ確かに、普通のねコンシーラーでいいと思う。こんな感じ。サイダーってまだなんかね、パールピンクらしいよ。見て、かわいい。え、かわいい。めっちゃ綺麗だった今、ラメ感ね、うん、めっちゃ綺麗。しかも安かった700円、800円くらいだったので使ってみてください。はい、続いて次はリップですね。はい、こちらセザンヌさんのウォータリーティントリップ。私こういうね、茶色っぽいっていうの、オレンジっぽい茶色っぽいのをあんま持ってないの。あ、確かに。これ新色だよね。そうそうそう、いつもずっと気になってた。うん、これ絶対アップコスメの上位になる。ああ、なりそう。なんか勝ち誇った顔やね本当に良くて、まずマジで落ちない。落ちないよね。マスクするじゃん。で、私マスクにいろいろつくのがあんまり好きじゃないの。わかるわかる。特にティッシュオフとかしたらよりつかんし、うん、重ね付けとかグラデーションとかもうまくできるから最強コスメ。どんぐらいだったっけ、あれが600円とか。あ、ほんと安いよね。安い、うん、続いてはこちらこちらがうずさんのアイオープニングライナーのホワイトです。これ私持ってたのね、うん、1年前ぐらいにめちゃめちゃ愛用してたんだけど、コスメなくす癖があって、すぐでもこれだけがずっと忘れられなくてもうなんかもう初恋の相手ぐらい。なるほどね。めちゃめちゃ描きやすい。しかも色の発色が神。はい、スキンケアですね。スキンケアたくさん買ったよね。買った。じゃあ私が気になったやつ。おっ、ビャンビャン、肌美精のチョイちょいちょいマスク、うん、薬用ニキビケアってやつ。なんかこれさ、 TikTok でバズってたよね、ちょっと。あ、見たかも。これ安かったの700円くらい。安かったよね。薬用マスクって珍しくない？うん。何枚入ってるのこれ。10枚。あ、10枚。あ、めっちゃいい。めっちゃ入ってるじゃん。10枚も入ってる。コスパよ、1枚。ね、コスパよ。これはさ、まだ試しがいがあるよね。うん、うん、はいこれはなかなか試せないからね。はい、続いてはこちら、真珠コンディショニングマスク。お母ちゃんがいっぱい写ってるなんか鏡みたいになってるから、こうしたらもかちゃんがいっぱい写ってる。なんか写真的にはゆかちゃんが見えてるよ。3人だよ今。イエーイ。伝わんないのよ。伝わんないじゃん。これはなんか別の商品見てた時にその横に置いてあって、なんか韓国のこのマスクランキングみたいなので6年連続1位を取ってるって。6年6年だよ、シンプルに。私が小6まで戻るよ。私10歳14歳。かわいいかわいいかわいい。なんかムカつくで、なんか最近私肌がめっちゃ安定しないのね。あ、なんか荒れたり綺麗になったり、なんかちょっとザラついたりみたいな、安定しないんだけど、ここに安定肌みたいなの書いてあったからめっちゃ心を持ってかれちゃった。結構ずられるね。いくつか分かれてる。3枚だって。え、まあ、結構する、はい。え、いいの、うん、使ってみてね、うん、感想言ったらいいね、うん、だね。はい、はい、マジでもう最近いっちゃ気になってたっていうぐらい気になってたんですけれども、はいはい、じゃん、こちらエイプリルスキンさんのリアルカレンピールオフパックです。これね、ピーリングのパック
なんですけど、なんかゆかちゃんとこの前あの肌についての質問相談に受けた時に、家でもさピーリングしてるみたいな、してる。でそっから結構その前から家で自分でホームピーリングできるのずっと調べてたんやけど、これがめちゃめちゃ人気だった。聞いたことある、これある、私もある。そう、ブラシでね塗って、で乾いたらピリピリピリって外すみたいなやつ。楽しそうだね。見て、気になったので買ってみました。はい、いいね。次は、はい、これです。ババン、はい、ババン、スカルプリーボーテピュアフリーアイラッシュセラムです。まつげ美容液です。まつげ美容液の床もいっぱい持ってるんだけど、結局どれがいいか分かんなくて、なんかだってさ、まつげがさ、なんか本当に伸びてるって確信するぐらい伸びてきたらちょっと怖くない？だってちょっと怖い。だってさ、まつげがさ、なんかさ、こんなになってきたらさ、確かにこれはこれじゃないけど、ラプンツェルみたいな。勝手に一人で盛り上がるのだからめっちゃ楽しそう。スカルプ D さんってさ、髪の毛とかもよくやってるじゃん。なんかめっちゃなんか伸びそうなイメージあるんだよね。髪の毛だ、それだ。スカルプ D ってなんか聞いたことあるって思った。こんな感じ、いいよ、チップみたいな。珍しくない、こういう形。珍しい。確かに。次はちょっとスキンケアからは離れる。こちらジョンソンさんのボディケアリフレッシュジェル、ステラスバーベナ。はい、バーベナ、めっちゃいい匂いして、みんなで惹かれて買いました。匂いに惚れた。結構さっぱりしてるからさ、夏にいいよね。うん、確かに。えいあ、プシャってなっちゃった。はい、意外となんか重たい感じだった。もっとスルーって伸びる感じかと思ったら、割と重ためだね。めっちゃ高保湿な感じ。次がこちらこちらがダイアンさんのパーフェクトビューティーモイストダイアンです。これがパーフェクトヘアオイルです。あの2つ使い方ができます。はい、まず髪の毛を乾かす前に流さないトリートメントとして使うこと。これね、よくね使ったことあるんだけど、あららららら、これね、めっちゃ目サラサラになる。今まで使ったオイルの中で一番サラサラになる。言ってよ、さっき出してみる。うん、はい、匂いだけ。あ、おしゃれだね。そこでこれめっちゃ好きなの。もう大好き。あー、思い出した。なんかね、甘すぎ、若干甘み寄りだけど甘すぎなくて、わかる、いい匂いだよね。そう、めっちゃいい匂い。めっちゃいい匂い。いい、使ってみてください。最後、ラスト、ラストだ。最後はこちらです。じゃじゃん、キャンメイクカラフルネイルズ N25 番です。ピンクの中にいろんな色のラメが入ってて、めっちゃ可愛いです。綺麗だね。うん、めっちゃ綺麗。ネイルってさ、なんか難しいけどさ、自分でやってる時間めっちゃ楽しいからいいよ。確かに女子力上げてる感がすごい。わかるわかるわかる、ね、女子ってるな。女子って使おう。じゃあ皆さん使ってみてくださいぜひ。はい、ということでね、こちらが買った商品すべてなんですけど、エプロも含めて13点で17,611円、税込みですね。はい、ちょっとオーバーしてしまいました。すみませんでした。ヘメロヘメロ。ドラッグストアさんってさ、なんかスキンケアからコスメまでさ、なんか全部あるやん。うん、だから行きやすいしさ、あの安いものからちょっと値段が高いものまで全部あるから、多分買いやすいなと思います。ぜひ皆さんもお近くのドラッグストアで購入してみてください。はい、せーの、今日の動画はここまでです。次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。殴りたい。自分これから言うやで。ヘペロって言うやで。ヘペロダメだよ。はい、いいね、それ。